ワンピースの第2話では、主人公ルフィがゾロと出会う経緯が描かれています。賞金稼ぎの異名を持つ剣士ゾロの噂を耳にしたルフィは、仲間になれば強力な助っ人になると考え、コビーに操船を頼んでシェルズタウンへと上陸します。到着するとすぐに海軍基地の兵からゾロが卓形の体で拘束されているのを目撃します。そこへおにぎりを持った少女リカが現れ、続いてこの島の支配者モーガン大佐の息子ヘルメットが姿を現します。ゾロを助ける機会が訪れようとしていました。この一連の出来事を通してルフィはゾロの実力と強い意志を垣間見ることができます。一方でシェルズタウンの住民が恐怖に怯えながら生活している現状も示唆されています。今後ゾロをクルーに加えるか、そして島の現状をどう収拾するのかが課題となりそうです。